血だらけチャンネルサッカーと結婚した男タッキーです。今回はですね、昨シーズン、2022-23シーズンですね、僕がドイツで海外で初めてコーチをやったクラブ、キルヒハイマー SC というチームで、アシスタントコーチを、始めたのが、ここにいる選手のほとんど、10人以上がずっと僕と4年間やったんですけど、まあ僕はアシスタントコーチとして、まあほぼ毎日、練習試合も試合も、まあほぼほぼ8割、9割方参加して、ずっとやってきました。彼らがアンダー14の、夏でしたね。そこからアンダー17の、夏が終わるまでの4年間、ずっと一緒にサッカーやってました。マジで毎日楽しかったし、本当に嫌な思い出なんてほとんどない。まあ、初めの頃は、自分がうまくできなかったりして、行きたくないなって思ったこともありましたけど、でも、みんな、爽やかで、優しくて、情熱があって、サッカー大好きで、とにかくサッカー大好きで、もう楽しい時間を過ごさせてもらいました。コーチの仲間も、そうですし、保護者の方も本当に温かく迎え入れてくれて、常に親切にしてくださいましたし、本当にいい関係を4年間、築き上げることができたと思ってます。そして、4年目の最後の年だったんですけども、まあ、今、この映ってる動画は、4年目の最後のリーグ戦の、ダービーの勝利だったり、3対1から4対3にひっくり返した試合であったり、最後の最終節優勝が決まった時の映像であったり、なんですけども、ちょっと信じられない、もう奇跡が起こりまくったシーズンでしたね。逆転勝ち、逆転勝ち、逆転勝ちみたいな、もうほんと奇跡みたいな、ロスタイムに逆転して勝ったとか、そういう試合が何回もあったり、シーズン中には、こう、うちの監督が、審判を脅したんじゃないかっていう疑惑をかけられたりしてですね、新聞沙汰にもなったりもしたんですけど、その時の試合は途中で審判が終わりにしてしまったんですけど、もう、その地元の新聞社とかがいろいろ書いて、で、うちの選手が審判に襲いかかったみたいなような記事まで書かれて、もうサッカー協会を巻き込むぐらいの事件まで行って、でもたまたま、保護者の方が撮ってた動画が証拠になって、その動画を見ると、僕たちの選手は、審判に襲いかかってないし、監督が審判を脅したみたいなこともなかったという、そのビデオが我々を救ってくれて、結局、審判のその供述は、まあ、でっち上げだったみたいな形で、再試合も行われたりとか、とにかくすごいシーズンだったんですけど、いろんなことがあって。でも最後の最後、
優勝、まあ日本でいう県リーグで優勝したぐらいのレベルだったと思うんですね。アンダー17の県一部リーグで優勝して、まあ関東でいうと関東2部に昇格決まったみたいなシーズンだったんですけど、本当にもう忘れられない、一生忘れられない4年間だったし、特に最後の1年間はもうサッカーやっててよかったなっていうか、本当にそういう場面をたくさん味わわせてもらってコーチとして、いやー、なのでこれは一生忘れられない思い出として、ここにこうやって動画として残したいと思っています。自分がドイツでコーチとして成長できたのもこの選手たちのおかげだったし、毎日毎日練習に送り出してくれた保護者の方々のおかげだったし、このクラブのおかげだったし、一緒に練習ねしてきた、コーチングスタッフの皆さんには本当に感謝していますね。もうちょっと選手たちに別れを告げたらもう一言二言喋ったら涙止まらず何にも喋れなくなると思ったので、優勝したその日がもう自分にとっては最後の日だと思って、選手たち保護者にはあのメールを入れて、それでなのでちゃんと面と向かってお別れをまだ言えてないんですけど、まあでも自分にとってここはいつでも帰る自分の、ドイツのホームタウン、ホームクラブだと思ってるので、ね、また顔を出してみんなに会いたいなと思ってます。本当に最高の4年間。まあ、選手たちと離れるのは辛かったんですけど、もう今が終わりだなと思ったので、離れることを決めました。ということで、そんな動画です。最後になっちゃうんですけど、優勝の秘訣はやっぱり選手層の厚さ。20から25人戦える選手が揃って初めて優勝できるんだなと、感じました。